差社会ですよね。まあなんで年収が上がらないのか。年収の上がらない業種、スキル、就職、進路、人生を選択しているのは誰なのかなと。年収の上がる業種、スキル、職種、進路、人生を選択しているのは誰なのかなと。まあ私たちはね、知ってはいるはずなんですよ。月給15万、20万では苦しい状況が変わらないってこと。まあ、特別な能力を身につけない限り、低学歴よりも高学歴の方が有利なこと。私のことですけども、麻雀店で10年間深夜労働するよりも、YouTuber として10年間取り組んだ方が有利だったことは体験しました。そして、独身の楽しみ方もあれば、結婚生活の苦しみと矛盾もあります。まあ、全てではないにしても、まだまだ自分で選べることってのはあるんじゃないかなと思うんですよね。